から妄想感傷大少年で愛を抱いて理想を叫んだ行き場のない愚者のメロディー。タラリラリラリラララララ。あ、そんなんだったっけ。はい、五郎さん。ラビラバラブ。ザサリティーやつ。ポテトサラダにはタコ。タコ。見たことねえな。見たことないぞ。ポテトサラダにタコ入ってんの。理想のクリスマスデートにしました。終わりました。よしやろう。行こう。振ります。振ります。振りました。はっ。これは振りました。皆さんのかなりこれプレゼン力。なかなかむずいですね。デートってデートっすよね。はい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 、出た出た。いやこれ逆の立場の方が良かったな。バスロータリーで、おお、ちくわを地面に叩きつける。うわっ。デートとは行動や。こういうデートね。何それっていうのをミサトランがしたいんじゃないかっていう。そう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 。なんでかけてんねんこれ。ミサトランのこのデートはミサトランが例えば何点で思うかって話。そうそうそう、ランちゃん的に、ランちゃん的にこの点数なんだろうなと思うのを提案しました。主人さんはバスの谷でちくわを地面に叩きつけるプランってことでしょ。そうそう。え、ちょっと待って、バスの谷にちくわを叩きつける。バスの谷でちくわ地面叩きつけた。迷惑系 YouTuber ですちょっとおもろいな。でもミサトランがこれをいいと思うかどうかはわからない。そうそうそう、もう可能性もあるからね。いや、じゃあ僕いいですか。いいですよ。まあ、僕はあのすごいオーソドックスなんですけど、はい、イルミネーションを見ながらウィンドウショッピングですね。おお、はいはい。何それ。何それ。サイコロの目に謝れ。ふうじゃねえわ。じゃあ夏ぴょん、ボート釣りで。ボート釣り。ボートで釣り。うわ、ミサトランでも好きそうやぞ。え、クリスマスだよ。まあやっぱ冬とか魚美味しいのとかいるんじゃないですか。ボート釣りで。あとポンバンセットかな。うん、じゃあいいですか。じゃあはい。お、寒い日に熱々おでん、クリスマスプレゼント交換会どうですかこれ。はい、熱…え、これ2つ。おでんプレゼント交換会。おでんと交換していくイメージ。どういうこと、どういうこと、どういうこと、もう一回、もう一回。なんでもないです。交換会ね。これ、90ぐらいありそうだな。これで90で、だって、サトランがめっちゃ右に行ったら、かなり気持ちいいね、ポンツアで。じゃあ、僕いいですか。はい。はい。消費者金融限度額まで借りツアーですね。何それ。借金旅ってこと。借金旅です。ちょっと僕、変えていい。あー、どうぞ。僕、先に僕出していいですか。はい、どうぞ。はい、ミサトランがいっちゃん好きなアイドルの握手会に一緒に行く。なるほど、はい、これでいいですか。それとも、あ、僕あのイルミネーションちょっと分かりにくかったんでディズニーにします。おディズニー一緒に回る。うん、ディズニーデートですね。では、じゃあとりあえず、うん、おでん一番右行ってもらってほらまあまあね、まあね、楽しそうだもんな。マジ、え、ガチでいいですか。ガチでいいですか。まあでも家でね、まあまあ、やっぱり分かってるなと思いましたね。やっぱり分かってる、私のことは分かってんだなと。 で次は、ボート釣り。そうなんだ。刺さってますよ、ダスピョンプレゼンが。ボート釣りに。まあまあね、刺さってますね。勝つんだ。ディズニーごときじゃ満足しないんですよ。なるほどね、そういうことですね。次が、バスロータリーでつくわを叩きつける。おっと、嘘やろ。左から並べてないそれ。いや、右からでしょ。行きたい順ってことだよね。これ、これミサトランの真面目のクリスマスデート。いやでもな、つくわを食べるだったらな。叩きつけちゃうのは、一回拾いますか。新作を拾いますか。アイドルは、私別にそのファンじゃない人と一緒に行きたくないんで。ダメや。あれだよね、ディズニーランド一緒にデート行くよりも冒頭デートとかおでん交換会の方が、いや、間違いなく高い。うん、なるほど。へぇ、そうなんだ。ディズニーはちょっと人が多いんで嫌です。なるほどね。あー、でもそれも踏まえてやってるわけでしょ、設定は。
まあそうだよね。ハちゃんもそこら辺も多分、うん、まあ多分みんなね、いや分かってると思うんですけど、左からスッと消費者金融が歩いてきたんですけど、ちょっとなんで順番的にはハチハチおでん、うん、ボート釣り、うん、クリスマスディズニーにします。その次が、あ、ありがとうございます。で、その次がアイドルマーク司会、こっちが下がったな、で、その次やっぱちくわ、やっぱ食べ物を無駄にしちゃうんでバスロータリーで、まあ、最後が消費者金融かな。なんで楽しい、借りたくなくないだって異様な空間に入れるんだよ。入った瞬間内側から勝手に鍵かけられるんだよ。待ち時間によくわからない空の映像がモニターで流れてくる。詳しすぎるやろ。めちゃめちゃ経験だじゃん、なんか、はい、まあね、やっぱみんなよくわかってるなと思いましたよ。じゃあ瀬戸朝日さんから数字の発表お願いします。はい、僕の数字は8です。まあまあさすがですね。わかってます。はい、素晴らしい。私の数字は10です。おーおーおー、すごい、危ない、危ない。まさか成功する、これ番長。いや、成功しないです。97です。97、ディズニーデートいいですか、発表。はい、はい、86です。あー、好きやと思ったディズニーとか人混みダメか、陰キャなの忘れてたわ。ボート釣り行きます。15です。いや、だってクソ寒いのと船酔いするぜ、いけるんだと思っちゃった。関係ないんだよ、多分関係ないんだと思っちゃった。熱々おでんの交換会43です。我々は全員何も分かってない、よく分かってないみたいだ。何も分かってないです、ね、皆さん、もし何かありましたら、みさとランにおでんの具をですね、私に言ったらいかがでしょうか。女の子に言われて嬉しいセリフ、これちょっとお願いします。それは番長がじゃなくて、あ、僕ですね。僕が言われて、僕が女性に言われて、めっちゃ、えちょっとみたいな、え、はっちゃんが、そう、嬉しいやつね、僕がね。はい、じゃあ行く。じゃあポンちゃん行くの。むずいな。なんかちょっとドキドキしてくるな、男なのに。うん、いいよ。じゃあちょっと、どうぞ。はっちゃんが女の子に言われて嬉しいセリフ。思ったよりすね毛濃いんだね。なんで嬉しいんだよお前それでっていう想定だね。ワイルドだろうってなるか。はい、あ、じゃあ番長、はっちゃんって意外とおしゃれだね。おお、意外と、意外とってちょっと言うじゃん、意外とおしゃれだね、なんだね、なんかポイントっぽいな。まあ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 、いいっすか、じゃあ詩人さん、はい、はっちゃんが女の子に言われて嬉しいセリフ、はい、ね、まあ、シチュエーションがあって、うん、まあちょっとまあクリスマスとか近いんで ね、まあ夜景を見るデートをして、うん、まあ、夜景一通り見終わった後に、うん、まあふと二人になって、うん、シチュエーション細けえな。まあまあね。いやー、なんかふと思ったから言うんだけど、やっぱはっちゃんのこと好きだな。かな。困るなー、いきなりそんなこと言われても。いいシチュエーションでしょ。うん、あ、いいですか。はい、はい、あ、お願いします。はっちゃんが女の子に言われて嬉しいセリフ。せっせっせのあれよいよいしよ、せっせっせのよいよいよい、アルプス一バチン。あっ、見たしちゃった。うそや。あ、でもなんかすごいいい香りする、手から。おいお前の手じゃねえかよ、それ。怖え怖え。ビンタした、あ、そっか、俺のビンタしたら。ビンタでいいのか。ビンタした手からいい香りがする。いい香りする。なんだよそれ。じゃあ、夏くん行きます、うん、あ、いいですか、すいません。じゃあ、はっちゃんが言われてカラオケで一緒の部屋にいて、うん、まあ、はっちゃんが歌あり終わって、うん、おぉ、はっちゃん歌めちゃくちゃ上手、ね、採点入れてもう一回歌ってほしい。あはちょっと、おぉ、これすごくいい企画だね、これね。すごくいい企画ですよ、これは。じゃあ、いいですか、うん、どうぞ。はい、今、シチュエーションがあります。あらね、まあ場所は何でもいいんですけど、うん、まあ二人でね、付き合ってないですよ、その二人は、うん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 、で、デートしてご飯も食べて、まあ、終電ちょっと前ぐらいの時間帯、うんうん、まあはっちゃんがしんしんね、お別れだね、じゃあね、バイバイみたいな感じになった時に、うんうん、ね、女の子がはっちゃんの袖を持って、うんうんうん、やだ、100点です。100点です。もう君たちの価値観が間違ってるだけですからね、これは外れてたらね。まあ、まあ、そうね。
まあさすがに瀬戸は一番右だな。ちょっとさすがにこの次は詩人さんかな。やっぱりはっちゃんのこと好きなの。まあこれはもうどういう意味で言われても嬉しいもん。あととうとう部屋まで壊れてもうたやん。気持ちよくなりすぎて。いや気持ち悪すぎて落ちたんだ。気持ち悪すぎてやかましいわ。はいはいはい。いやでもやっぱ夏ぴょんかな。オスロックスに最低入れてもう一回歌って、うん、歌褒められて、歌うまい、もう最低入れてもう一回歌って一曲だけねぐらいには気持ちよくなってそうな。だから次はまあ意外とおしゃれだねかな。まあ、あんまりおしゃれの自信は全くないんだけれども、あそこ気づいてくれますか感で、次が思ったよりスネゲコインだねな。おー、こっちの方が高いんだ。まあスネゲ相当こうなんていうの、距離が縮まってないと言われないわ。まあね、まあね、まあね、うん、そうだね、そうだね、そういう風に取るとね。あ、ちょっと番長とポンズ逆にしようかな。逆でいいですか。ああ逆にしよう。おしゃれよりスネゲ。え、だって俺のスネゲ触ってるよ多分。これだって触ってるかどうかは知らない。多分触ってるよ、ね。出ないとこんな言葉多分出ないと思うんで。お前の妄想で触らせんな。かなり距離縮まってるぞっていうことも込めて、だから一番左はやっぱりビンタした手がいい匂いするわ。ちょっとあーこの子結構危ないタイプの人間なんだって思っちゃうんで、まあこの順ですかね。これあるんじゃない、数字もこのぐらいなんじゃないかな。で開けてったらいいんじゃない。どう、まあ瀬戸は確実に90代だと思いますね。瀬戸さん何点ですか。僕ですか。うん、85です。おー、まあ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 、そうか。やだよりもいいセリフはあるもんな。でもやだよりもいいセリフあるもんな。そうだよね、そうだよね、あるよね。上なんだよ。お前は俺を知りすぎた。知りすぎたがゆえの。詩人さん、じゃあ、いや、じゃあ詩人さん結構やばそうだなこれ。詩人さん何点ぐらいですか。90あるなこれ。私は83です。うわ、うわ、合ってる合ってる合ってる合ってんの。85、83だから。おお、下っていくんだね。じゃあ詩人さんまだ上あんだ。上ある。へえ、ちょっと後でみんな配信終わったら教えてくださいね、みんなの100。やだよ、ね、黙れ。みんなだけだろ。夏ぴょん最低にてもう一回やったって。これね多分60ぐらいだと思うな。ああ、上がった。50から、だいたい50から60ぐらい、僕は39です。いやー、分かってんだやっぱりね。でもなー、ちゃんと採点入れて歌ってる。ちょっと下げました。だよねー、採点とかじゃなくても分かれよってことでもあるからねー。そう、まあでもまあ歌うまいっていうところは嬉しいねっていう意味でね。まあそう、39ぐらいかなっていう。ね、39ね。ポンズ野郎何点これ。38です。すごくない。これマジでパーフェクトあるぞ。これこれクリアあるぞ。差し込んできたな。思ったよりスネークコインだねって。なんで38なんだよ。でも触られてたらそんぐらいいくでしょ。触られてたら80ぐらいになるからな。80、大ぶれです。大ぶれ80いく。じゃあ次番長、意外とおしゃれだね。12です。うわー、やった。あ、じゃあでもじゃああんまり番長はそこまで嬉しくないんだね。意外とおしゃれになれって言われたら。意外とってのは失礼だから。なるほどね。そうだよね。そこで思いっきり下げてるっていう。なんかここがっつりお世辞っぽい感じに。あ、なるほどね。はい、今んとこでも順番通りですよ。12です。すごいよ、すごいよ。12以下だと思う。さすがにビンタして手からいい匂いがするって、俺が喜ばしいと思うことをミサトランが言ってるわけだからね。うん、ミサトラン次第だよ。ちょっとミサトラン頼むわ。何点ですか。はい、ビンタした手がいい匂いするは11です。えっ、すげえ、すごい、素晴らしい、すげえ。なんでいけるんですかこれ。まさかこれできるんですか。それはね、みんな結構はっちゃんのこと分かってる。あなたたちが僕のことを理解してるからです。めちゃくちゃ理解してたってことですね。僕は本当に嬉しい今。ポンズ野郎が好きそうな架空の言葉。おー、むずいや。じゃあ僕言っていいですか。僕も思いついちゃったんで。はい、うん、ポンズ野郎の好きな架空の言葉ですね。はい、パンゲ。これ懺悔の上位互換ですね。パンゲです。
カタカナですか、ひらがなですか、はい、カタカナです。あ、いいですね、非常にね。どうでしょう、かなり好きです。ありがとうございます。ありがとうございます。パンゲはかなり好きです。得意ですか、はい。架空の格闘技、グスコです。あ、いいですね。カタカナですか、これも。カタカナでグスコ。あ、はい、じゃあいいですか。お、架空の、ポンズ野郎さんが好きな、はい、ちょっと筒状の食べ物、ドッポチョン。ドッポちゃんね、ドッポちゃん。ドッポちゃん。これも、まあ、誰も。え、ドッポちゃんはカタカナですか？そこ大事なんだな。ドッポちゃんはドッポちゃんひらがなです。ひらがなですか？お、なるほど。ドッポちゃんね。文字に起こしてみるとマジでくだらね。マジでくだらね。ね、いいですか？パンゲドッポちゃんブスコね。じゃあ、お願いします、番長。ポンちゃんが最近ハマってる架空のボードゲームの名前です。おデボンです。デボンね。デモン、デモンカタカナだよね。多分デモンカタカナでしょ、それ。ひらがなです。ひらがななんだ、デモン。ひらがななんだ。ひらがなのデモンか。あ、デモンね。あ、デモン。あれ、あれね、デモン。結構やったわ、俺デモン。うん。架空なのにやったんだよ。ナツピョンいきます。おー。まあ、おはようと類似の言葉っすね。おー。ひらがなで、およ。およね、およ、架空のおよね、あー、まあおよね、できました。お、はい、架空の中華料理、おぉ、チャンズイ、チャンズジーザオ、何チャン、どうです、何なんですか、チャンズジーザオですか、どれなんですか、チャンズジューザオ、あ、変わったぞ、ちょっと変わったぞ、チャンズ変わった、変わった、投げるチャンズジーザオ、チャンズの点ですか？チャンズを今のチャットに書きました。あ、ありがとうございます。チャンズを、あ、チャンズをジューザーをね。はい。おい、何この文字？難しすぎるやろこれ。チャンズをジューザーを。ジューザーね、なるほどね。さあ、出揃いましたね。ですね、まず一番好きなのはですね、パンゲです、パンゲ。パンゲなんだ。まさかの、ありがとうございます。パンゲか。パンゲね、うん、パンゲ。パンゲ、パンゲですね。これ、ダメだこれ、出た順になっちゃうかもしれない、これ。刺さったし。次は、格闘技のグスコです。ここ強いよな、でもな。ここ2強だよな。そうだよな。いや、トッポチョンかもな、次な。次の、やべ、出た順だな、これ。デボンの方がいいかもしれない、トッポチョンより。ああ、なるほど。おー。うん、で、その次。デボンドッポチョンチャンズズイザオオヨです。はいはいはい、はい、一緒に文字列。オヨはまあ8ぐらいだと思う。ああ、なるほどなるほど、うん、これ僕が50とかだったらクソはずいってやつね。そうです、そうなるね。4です。おー、おいいとこ、さすがやね。刺さらんかったもんな、ポンズもな。さすがですね、ラッションさん。チャンズーをジューザーはお前が言うとなんかいいんだよね。35ぐらいからだ。タイゾージューゾーは毎回言っちゃうやん。50です。あ、まあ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 、でもど真ん中が左から2番目か。うん、ちょっと長すぎたかなっていうのあるかな。ドッポちゃん、ドッポちゃんここか。まあ50より上だったらいいんだよ。今回かなりハイレベルの戦いの可能性ありますからね。ドッポちゃんは体感ね、ドッポちゃんとデボンはだいたい60ぐらいを競ってるんだよね、僕の中で。おお。まあちょっとドッポちゃん聞いてみますか。ドッポちゃんは67です。おお。しっかり並んでんのおもろすぎるだろ。さすがですね。分かってんだやっぱみんな。これが一番デボンや。デボンどうですか、デボン。体感どんぐらいですか。いやー、まあ60後半ぐらいですよ。本当に60で競ってるぐらいなんで。なるほど。ドッポちゃんとデボン。それは非常に申し訳ないんですが、39です。うわあ。意外と気に入っちゃったんだ。ひらがなっていうところで。あ、そこか。カタカナだったら刺さる感じなんだ。はい、あ、確かに。俺はね、カタカナの方が良かったかも。うん。そうでしょう。そういうことか。カタカナの方が良かったから。なるほど、ね。俺聞いたもん、カタカナだよこれ。うん、そうそうそう。そういうことか、ひらがな。そういうことなんですね。響きが良すぎたわな、でもな。
いや申し訳ない。響きはね、かなりもう響きで思ったより評価高かったね。かなり。いやドッポチョンすげえ良かったから。それよりもちょっと下げで言ったつもりだったんですよ。ちなみにね、デボンもドッポちゃんもカタカナであればある方がいいからね。そう。グスコ。架空の格闘技。架空の格闘技。グスコ結構はいいんじゃない ?92 です、これ。そんな高いの、はい、いやー、グスコ、71です。71。もうでも高い。ちょっと抑えたんだよ、グスコ。パンギは96ぐらいですね、これも。これパンゲですか？懺悔の上位互換ね、パンゲね、うん、これ83です。あーまあ、待ってはいた。ほぼ当たってるよ、でもしっかりとなるの。ほぼ当たってる、これ。いや、でも番長のひらがなの指定もすごい良かったと思う。うん、いやすげえ、すげえ、意外とこれだと合うんだな。最初の 1,2 ゲームとは比にならないぐらい当たり出してるやん、もう。天井天月つなぐ花火かな、とこしえと刹那の出会い、するまちはするまちはするまち、わー